完璧っていうことはこの中で存在しません。完璧を求める心が私の中にあります。実践中、落ち着いた心がちょっとした怒りで壊れてしまうことを感じ、因果法則の中で完璧は成り立たないんだなと実感しました。それから状況変化を恐れる気持ちも少なくなった気がします。このあたりのテーマでご講話をお聞かせください。物事を2つの立場で見た方がよろしいと思いますね。自分という存在がいろんなことをやって生きてますからね。自分でやるものはできるだけ完璧にやった方がいいんです。自分で行うことはいい加減で中途半端でやってはいけないんです。どんな些細なことでもしっかりやった方がいいんですよ。例えば鉛筆を置くとかね。自分が行うものはしっかりやった方がいいと思いますね。それで心に落ち着き集中力が生まれるんですね。皿洗って片付く時でもちゃんと丁寧にできるだけそれ合わせて洗って拭いて、床の掃除する時でも自分がやってるならばしっかりやる。それはこの誰かに褒めてもらうとかね、これけしからんな思考なんですね。自分がすごい惨めであんまり価値のない存在なんで、その場合は。ではなくて褒めようか褒めながらけなそうかどうでもいいんだけど、自分がやることは完璧にやる。それで誰を認めてもらわないと寂しいでしょって寂しくないんです。自分の性格だからね。この場合はプライドですね。自分のプライドです。自分がやることをしっかりやる。人は褒めようか、けなそうか、どうでもいい勝手にしなさいということで、自分が行うことは何でもしっかり完璧にやってほしいんです。しかし、物事に完璧っていうものは存在しません。だったら我々は完璧っていうことは知らないはずでしょ。完璧っていうことはこの中で存在しません。だったら私は完璧にやりますと言ったっても存在しないんだからね。そこら辺でちょっと一般的思考で考えればいいんですね。掃除機かけて掃除をする。で、それで自分なりに完璧に、即世間的に完璧にやる。科学的にね、掃除できませんよ。塵一つもないように。それはできませんし、でも自分なりにしっかりやる。ですからこの完璧を求める心っていうのは、ほどほどに持った方がよろしいんで、誰だってね。誰でも、さすで、いい加減でね、やるのはね、あんまり良くないね。だからこれ自分の心を落ち着く、心すごくリラックスして落ち着いて、落ち着いた平和な状況になるんですね。だから自分がやることは完璧にやる。誰かに欠点見出せるようなことはしませんし、誰かを考えちゃうとちょっとうまくいかないんですね。誰かちょっと何か教えて、見せてくれたら、それはありがとう思わなくちゃいけないんですね。なるほど。そういうことかと。そうすると自分の欠点見えてきますね。相手に怒ったらダメなんですね。人にはもう喋る自由があるんだからね。ですから人を言うことはもう何言ってあるんですかではなくてね。そうですかと言って、本当にその言ってることにポイントがあるかないか自分でチェックして、勉強になりまったということでよろしいと思いますね。ということで、完璧。これ単語の問題で、完璧ではなくて完了という単語がいいんじゃないかなと思いますね。あんまり差があるんですかね。もう、辞書の意味どうですかね。完璧、完了。完了っていうのを終了したっていうことでね。完璧っていうのはパーフェクトでしたっけ。完了は complete。だったら完了の方がね、完了しなかったら仕事半分ね、知ってそのまま放ったことになるでしょうね。やっぱりこの物事の個人の、私の立場とね、物事を個人が実行するんだからね、心理としての立場っていうのはね、二つあります。それを理解しましょう。例えば、私たちはいつ死ぬかわからない。すべては無常です。しかし、晩ご飯作りますね。晩ご飯出来上がる場合に心臓発作を起こして死ぬかもしれません。それでもやっぱり作りますよ。ということは、この今の瞬間で自分にできることを誰だってやってますね。やってることは自分として完璧にやる。
完璧っていうのは相対的でね、私に完璧は他の人に完璧じゃない。これよくわかるのは例えばもう字を書く場合はね、先生は字を書く。弟子は字を書く。二人とも完璧に書いています。一生懸命書いています。でしょ？だからそこを理解して、例えばの日理解してください。学生がいい加減に書いて、あんたいい加減書いてないんです。その人は一生懸命書いてるんです。字を。先生も一生懸命書いてるんですね。だから一生懸命完璧にやるっていうことで、その個人で見なくちゃいけない問題なんですね。なぜかというと、世の中で完璧っていうものは一切成り立てない。完璧とはもうそれ以上存在しないっていうことなんです。これは宇宙存在の中でありえないんです。しかし、物事は今の状況は不安だから、もうちょっといい状況になろうと回転するんです。変化するんです。これはもう過去現在未来変わらなく起こることなんですね。世の中ずっと変化するんだからね、無限に変化するわってんだからやっぱり完璧じゃない。完璧じゃない。安定していないね。地球の時点から公転時点から考えたら宇宙の変化、何一つも安定してないんです。動くいろいろ動きあります。変化も動きですよ。動きという単語を使えばね。安定するならば動かないはずなんですね。それ即世間的な例で考えちゃうと、例えばこのカップをテーブルの先っぽに無関心で置いちゃうと不安定だから、それは転がっちゃうんですね。安定しているとなんとことなく安定した状態でいる。世の中でそういうものはない、すべて変化するんだから、一緒だって不安状態であるんですね。それは真理のことでね。我々一人一人仕事をする場合は、やっぱり何もいい加減やってはいけないんですね。だから、しっかりやりますとね、完璧という言葉はおかしいんだからね、頭から完璧という単語を消した方がいいんですね。いわゆる仕事を終了までやると。これは日本語で完璧という単語を日常使うんだけど、ね、他の言語ではあんまり英語の言語に考えたんだけど、あんまり使わないんですね。使ったってもこんなんもうすごい軽い意味で使っちゃうんですね。だから心の中で完璧を求める心あるっていうことはちょっとこれは直見で精神的に病気になることだからそれなりに自分なりに仕事を真面目に完成するところまでやりますというふうな気持ちがあった方がいいんですね。だからこの完璧にやるという世間もびっくりして、なるほど、すごいことやと。そんなの妄想の世界でね、幻覚の世界でね、いくら自分がすごいことをやったからといって周りに非難されることもあるしね。はい、これで瞑想のことだから、完璧を求める心あるんですけど、実況中継ちょっとした怒りで壊れてしまうし、完璧を求める心だけやってないでしょうね。それだけで矛盾なんです。世の中で完璧っていうものはないやと理解するしかないんですね。そうする実況中継中、怒りが生じたら、怒りが生じたと。怒りが生じるのも完璧を求める心があるからだ。それは最近ですからね。精神的な病気だからね。だから病気あるんだから、この病気として症状が現れる。ですから当然怒りが現れます。だからそれで実況中継崩れてしまうことじゃなくて、真面目に仕事をする人ならそれでも確認作業を続ければいいでしょうしね。怒りが現れたことはダメでしょうと。ヴィパッサナ世界では言ってないんだからね。ある状況を確認してください。自分勝手で、怒りは出てはいけませんと。誰が言ったんそんなことは。だから完璧なところじゃなくて、話も聞いてないんですね。私は言ってないよ、一度たりとも瞑想中。怒りは出てきませんよとかね。出るものは実況しなさい。
100年しない。それが瞑想でしょうね。怒りであろうか、嫉妬であろうか、落ち込みであろうか、出るものにラベルっていくことは修行なんですね。それはその問題は消えちゃいますね。はい、それだけですね。変化を恐れる気持ちが少なくなりましたとね。やっぱりそうでしょうね。即世間というかね、世間はね、本当に変化を恐れるんですね。変化をやめようと一生懸命頑張ってるんでしょ。変化はやめられませんだからね。これはね、花瓶に花を入れて、枯れるのはやめるために水を入れたり、栄養剤入れたりとかするようなことですね。そんなのはありっこはないんですね。だいたい売ってますからね、なんとかいう水、花瓶の中に水だれも入れて花を。ちょっと一日ぐらい命は伸びるかもね。でもずっとそれは花はもう枯れていきますからね。その中ずっと変化していくんですね。なんか人間がそれなんとか止まることできないのかと考えちゃうんですね。やはり変化を素直に認めることだけは嫌なんですね。それは否定するんですね。それは人間の性格になってるんですね。だから一般人、凡夫という仏教ではね、一般の人。変化はもう認めない。真理でも認めませんよと。物事は変化する。そんな素直で認めればいいでしょうね。なんで人間そんなにややこしいことをもう探すわ。長持ちするものをね。で頭いかれればいかれるほどね、独裁者みたいな連中が長く人類に私のことを覚えてほしいでいろんなくだらんことするでしょ。でも誰も覚えてないんですね。ピラミッド作ったり、誰が作ったかようわからんだけど、名前は聞いているかもしれませんだけどね。人間バカだからすごいことを作ったと。あれにどれぐらい人をいじめられたと。それは考えないね。ピラミッドの場合はお金払ったみたい、みんなに。自分の名前売れるためではなくてね、なんか、人類にね、何かモニュメント残しましょうとかね。そういう気持ちだったらね、悪くはないんだけど。言いたかったのは世の中は変化しますから、人間がなんかこの変化に逆らって何かできるのかいと頑張ってはいるんですね。成功はしませんだけど、変化やめようとするんだから、ほんの瞬間ブレーキかけるかも。例えば食べ物は、冷蔵庫に入れておく。どうですかね。ほんのわずかな時間はブレーキかけて、ずっと1年2年とか不可能でしょ。で、花瓶に花入れて水も入れちゃうでしょ。だからすぐ枯れることはなく、1日2日3日間ぐらいは、なんとなく、それでも変化はするんだけど、なんとなく我々に花がいいでしょうと言える程度にはありますね。そんなことはあり得るんだけど、ずっと止まることなく物事は変化しますね。この物事はずっと変化するんだとかね、今の瞬間だけだとかね、一緒だってね、そう思ってるといくらか執着は少なくなるとは思いますね。そんな程度いいでしょう。はい、次の思想に行きますか。生きとし生けるものが幸せで